こんにちは、にーちゃんです。今回はスーパーマリオ 3D ワールドのチョコ1個またレビューしてみたいと思います。ちなみに妖精姫が2つあるのは、動画の後に、動画でやってたんですけど、もう一回やったら、また妖精姫が出てしまったんですけど、今回はこれ、今度こそ敵を狙っていきます。敵はダブってもいいですからね。もう、これの二つが、どっちから二つがダブルとかじゃなくて敵が出るか出ないかですよ。前回言った通り。よし、開けましょう。やっぱり開けました。開けましょう。3人。よし。せーの。お、猫キノピオでした。残念ながら敵ではありませんでした。組み立て図はどれかな？こんな感じか。でも走ってる様子だから、ちょっといい方かもしれませんね。今までジャンプしてる状態系が多かったんですけど、今回は走ってる系の、ちょっとだけレアっぽいかレオっぽくないかみたいなやつが出ました。まあ敵じゃなかったですね。今回もまた。ここかな。はい、猫キノピオです。この状態ですね、やっぱり。顔を見るとこんな感じ。マリオ、やっぱりキノピオですからマリオみたいにおっさんの顔ではありませんね。まあ、マリオの猫の造形を見ると、まあ大体一緒ですね。青か、ちょっと顔のここに白い部分があったりする感じですね。あとは。ちゃんとね、猫のこういう造形もマリオもキノピオも入ってます。あとは台座もいつも通りついてますね。チョコに紛れてこんな棒がありました。で、この鼻の穴はこの棒を刺すための穴ですね。棒を刺す。これ自力で自力いけますね、これ。すごい。台座なしでもいけます。妖精姫も台座なしでいけんだけど、マリオだけジャンプしてる状態ですから、台座がないとダメです。逆かな？台座とりあえずこんな感じではめますよね。はい。で、猫キノピオでした、今回は。ちょっと仲間の嫌がらせない。みたいな。ほら、何してんだよ、ピシッ。ショップみたいな、そういう感じもありますね。以上、いいチャンネルでした。